劇団925の中西で久仁子です。さっきから久仁子と紹介されてるんですけど、劇団名は925です。あの名前が久仁子なんで925ってつけたんですけど、久仁子っていうもの恥ずかしいから925にしたんですけど、925です。エントリーさせていただいた作品はこの福北さんちの三兄弟という、うちの劇団の看板シリーズです。コメディーです。癒し系コメディーをやってますので、他の劇団 の, あの立派な作品をご覧になった合間に箸休め的に見ていただけたらと思ってます。シリーズになってまして、3月には天もやります。天もやるんですけど、3にはこ の, あの後ほど出られます坂口修一君も出てくれてはりまして、あの人気がある作品なので、ぜひちょっとでも見ていただけたら嬉しいです。あの4人しか出てないんですけど、あの家族の話で、あのほっこりと笑えると思ってますので、ぜひ見てください。